さんですからね。もしかしたら日本はもうヤバいとこまで来てるかもしれない。信じるか信じないかはあなた次第です。こんばんは、11月の8日火曜日でございます。まだ頭がですねすっきりしないって感じで、まあ、やっぱりデパスという薬はですね、禁断症状が取れてもですね、脳に何かしらの影響があるということでね、やっぱり短期的な記憶がですね、長期的記憶か、あれのことなんて言ったっけかなっていうね、それがなかなか思い出せないというね、困ったもんです。ただ、今やってる勉強はですね、やればやるほど頭に入るというか記憶に定着するというね、不思議な状況になってますけど、乾杯、まあ、必死なんでしょうね。とにかく試験でね、悔しい思いしないようにということで、はい、では今日も乾杯いってみたいと思います。美味しいですね。まあ今日もですね、まあ合間を見てちょこちょこ勉強しててですね、で今日もこれからですね12時までかな、目処としてはね、あんまり無理して我慢してやるわけじゃないけども、やらなければいけないっていう気持ちがね常にないと、集中力というかね持続力が途切れてしまうんでね、やっぱりやめようかなやろうかなっていう時にそういう気持ち持ってるとね、続けててやり始めてで調子が出てきてもうちょっとやろうかなとかってなるんでね、とにかくちょっとでも時間があったらやろうという気持ちはね持ってた方がいいかなと思います。まあ昨日も今度は本試験の過去問解いてみたんですけどね、やっぱり一時期に比べてかなり、点数が安定してきたんでね、あともうちょっとだなって感じです。あとは今日は点が取れそうなところを中心にね、覚えてみたいと思います。もう暗記の段階に入ってきてますね。民法と行政法は地道にですねまだまだ、やるということで、で対症療法として、個人情報保護法とかね会社法とかそういう、その試験では細々とした分野をね、一個一個潰していくという感じですね。それらの分野は特に、長期的に勉強しなくても一夜漬けでも覚えれば覚えるだけ点が取れるという感じなんでね、そこでですね5点でも10点でも取りたいと思ってます。はい、では、13日だったかな、日曜日かなが試験なんで、もうあと4日5日しかないんで、なんとか最後の追い込みで、もうとりあえずやるだけのことはやったっていう感じでね、自分なりにっていうところまで持っていくことを目標にという感じでやっております。ではまた明日っていうか明日はですね、あさっての朝から村役場の本庁っていうんですかね、そこでいろいろ予算のこととか朝からやんなきゃいけないんで、もう先に新島に行ってですね一晩泊めさせてもらって、それでお仕事という感じですね。まあ本当に、よくしていただいてる新島の老舗の上八さんね、ありがたいですね。二つ返事でうち泊まりゃいいじゃんみたいな感じでね言ってくださったんでありがとうございました。まあそういうことでね頑張りたいと思います。ではまた。